石垣のお土産第2弾タダでもらったこれが2つでしょ。2つ。さあ、うちのアンチなのにジーマーミー豆腐を食べたことがない2人が食べます。自分食べないよ。食べるよ。食べない食べない食べるって。うーん、だから1口。いやいやいや、人生経験ボルタリングもできたのに。食べ物とボルタリングは違うってよ。人生の格が上がる。でもさ、那覇市上原って書いてあるこれ本島でゲットできる落花生、でんぷん、コーンスターチ。給食にあって、美味しくない記憶しかないって。匂いしてみて、まず匂い。分からん。なんだよ、何の匂いこれ。落花生じゃない？いやー、なんか野菜みたいな匂いする絶対美味しくない気がもうするって、すでに。でも、もらったものは食べます。温めますと、落花生の風味が増し、より美味しく召し上がっていただけます。いらないって。落花生の風味はいらないって。絹ごし豆腐と島豆腐以外は豆腐と思ってない。油脂豆腐は美味しいよ。見て、ねっちょり、わかる？ほら、こんなじゃないさ、豆腐。プリンみたい。食べます。うん、なんかな、これ何の味？落花生、でんぷん、コーンスターチ。しかもこの食感もなんか全然説明ができないんだけど。消しゴム、プリンと消しゴムの間。消しゴム好きだよね。大豆の加工品ではなく、落花生の絞り汁に芋くず、かっこさつまいもでんぷんを加えて作る。ごま豆腐のごまをピーナッツに。豆腐じゃないのこれ。豆腐ではない。ジーマミ豆腐じゃないの。豆腐だけど豆腐ではない。お醤油でもダメだったってリアル醤油かけたっけ。青じそかけてみる。残念ながらダメですね。誰に食べる。食べれないと思うよ。スーパー偏食王のチャーリーがじゃじゃん、タダでもらえたピーナッツ黒糖、さらにこれももらえる。とってもお得に。ここからだね、石垣空港で。うん、コロナだから、うん、石垣日はくれない、さすがに。うん、マスクも配ってる。マスクも配ってね。お願いする。はい、うん、黒糖あまり好きじゃないんだよね。もろ黒糖、うん、ね、黒糖だよね。おばあちゃんの味を思い出す。うん、この一袋で245カロリー。ほう次、リーフパイ。これ石垣で買ったやつ。じゃあ石垣の何味が石垣だっけ。あ、塩。袋捨てちゃったからわかんない。うん、パイの匂いするね。うん、いい匂いだ、これは。なんか普通にありそうじゃない。うん、これは普通に美味しいね。こんな必要な味しないね。うん、普通のパイの味する。うん、うまい。そこだった。これにチンスコをかけます。たい焼き再び。あれが思い出されるかなと思ったって。うん、これにアイスつけてみるだけ。そうそう、手にもっとつけたかったんだけどもうだいぶしよった、うんキャラメルソース付きの、うん、いいんじゃない。塩キャラメルってあるさ。うん、アイスが溶けまくってうんこれは普通に美味しいよね。最近のチンスコサクサクなの。うん、ごくって言った今。うん、食べまくってる。アイス溶け放題って。私も食べたらうまいね、やっぱチンスコ。うまいよね。お土産第何弾？ 3 回目ぐらい。3回よ。今日食べるのはロイズのおつまみチョコで、いろんなのがパックになってるやつ。ロイズのかりんとうとかさ、美味しそうだったりさ。塩せんべいフロランタン、塩キャラメル味と黒糖キャラメル味。じゃあ早速実食。そうそう、キャラメル、塩キャラメル。うん、どこにも塩せんべいの匂いがしない。どうじゃない。アーモンド、歯にくっつくパターン。うん、どっちが美味しいでしょうか。
黒糖。なんかずっしりしてる感があるよ、うん、ね、硬いし、温泉で違う甘さで、これがいいのか、うん、じゃあこれとこれどっちが美味しいか指さしてよ、せーの分かれた、じゃんけんに分かれた、これの方がちっちゃいって、うん、次、うん、はい、これ黒糖チョコ6個と紅芋クランチ2個、ね、クッキー1個と板チョコ1枚。何の絵ない？いろんな絵があるよ。うん、蝶々、シーサー、ハイビスカスと猫じゃらしみたいな。チャーリーはシーサー食べる。チャーリー、シーサー。あんちゃんは？あんちゃん、サトウキビ。猫じゃらしではない。シーサーでね、ついになってるね、ちゃんとね。うん、口開いてるとしまってる。キャラメルっぽい。なんかめっちゃあれの味、黒糖。うん、すごいね、こんなに黒糖じゃなくてもいいのに、黒糖食べてるみたいな、ね、柔らかい黒糖食べてる気分じゃん。チョコじゃないと思ったこれ、ね、黒糖ってココアバター、黒糖、全粉乳、乳化剤、香料しか入ってない。チョコレートが入ってもいない。ココアバターがチョコになる。ココアバターで溶かしたアイス美味しいよ、紅芋アイス。ゆで、うん、お味はどうですか。これはココアバター、紅芋パフ、コーンスターチ、小麦粉、乾燥さつまいも、紅芋パウダー、食塩、うん、砂糖、脱脂粉乳、アーモンドも入ってるでしょ、うん、安いお菓子じゃない味がするって。お高い味がする、うん、やっぱロイズ。お高いクランチの味がするって。食感も風味だけ紅芋したとかじゃなくてさ、うん、ちゃんと味がするって。島唐辛子クッキー、こうやってみる、じゃじゃん。普通のさ、友達が手作りで作る、うん、分かる？家で作るのくらい。あとからちょっとピリピリするだけ。辛いの来たね。あとからピリピリする。ピリピリする。でもちょっとだよね。辛いよ。あ、ホットだよ。うん、これクッキーじゃないと思うって。もっと違うクッキーが良かったな。ピリピリしてもいいけど。これはさ、デザートじゃないと思って。デザートじゃなかったら何？食べ物。じゃじゃん。これ一番ずっしりしてるやつね。ミンサー柄、後ろになんか塩がいっぱいいるぜ。塩、塩が多分ザクザク入ってると思うんですけど、うん、あ、めっちゃ塩ね、贅沢だね。一時期の塩のイメージ、あのサラサラの塩のイメージだけどさ、シママースが、あら、あら塩が入ってる、あら塩だったね塩、このボコボコ全部塩、うんうんうん、いただきます。美味しいクッキーのバターの匂いでしょ。今日で全部食べました。その中で一番美味しかったのを今日決めます。はい、もう決まったって。あ、待って待って待って、1位と2位やる、うん、絶対同じな気がするって。うん、じゃあ今回買ったお土産でもう残ってないのもあるけどね。第1位、せーの全然石垣じゃないっていうね。そうそうそう、でも石垣で、だから石垣じゃないから迷ったんだよ。サンド1、これでもいろんな種類があったよね、サンドね。あ、あったね。他のは買わなかったけど、このこれが一番美味しい。これが一番美味しそうだったね、うん、じゃあ第2位、せーの絶対だでしょ。石垣ではのリーフチョコパイ、これ甘い。これはもっとどこにでも売ってそう感がある、売ってそう感がある、あの普通のお菓子にある、うん、けどうまい。すいません、石垣島の皆様、宮古なんて、なぜこれが石垣の下かわからないんだけど、これに続く大ヒットかもしれない。うん、こういうこの挟んだものが好きかもしれない、うん、沖縄本島じゃなくても十分観光は味わえたと思って、うん、意外と楽しかったっ、意外と楽しかったよ、うん、今度はね、竹富町とかも行ってみて。年取ったのかな、じゃあ昔だったらさ、USJ 行こうとかさ遊びスポット行こうだったけどさ、なんかわからんけど、あのなんか沖縄のさ、あの綺麗な河原屋見たいって思ってしまった瞬間だった。星空見なかったさ、うん、星空いいんじゃない。星空、竹富島で星空を見る、うん、宮古も行ってみたいしさ、うん、入表は行ってみたいけど、木がいっぱいだったから怖いんですよ。9割森だったよ、地図で見たら、うん、Google マップ、うん、緑だらけだった。マングローブ、渡嘉敷だ、渡嘉敷、渡嘉敷島、
旅行もいいね、うん、うん、というわけで食べてばっかりちゃんと給付金を落としてきた石垣島に、石垣島、うん、皆さんもお住まいの地域に旅行に行ってみてはいかがでしょうか。県内、意外と知らないとこもあるかもしれない。あるって、うん、では石垣お土産美味しいランキングでした。うん、美味しかったよね。じゃあね、バイバイ、またね大丈夫この38